50/50ワークショップ。テーブルに取り付けるだけ簡単。卓球セット。まずはラケット。ブラックでかっこいい。丸型のシェイクハンド。ラバーもしっかりしてるし、縫い目も丁寧。ロゴも入っていい感じ。持った感じもフィット感抜群。もはや本物の卓球ラケットやん。ピンポン玉は3つ。こちらもロゴ入り。注目はこちらのネット。最大約 180cm のテーブル幅に設置可能。テーブルの厚さは最大約 5cm まで対応できます。おこもりキャンプでめちゃくちゃ熱くなりそう。自宅のテーブルでもすぐに遊べる卓球セット。間違いなく買い。なんとお値段全960円。楽しすぎるから絶対ゲットして。